なんで日本に森が多いのかっていうのをちょっとみんなと一緒に考えてみて、世界で見ると実は日本の森が21番目に広いところになります。でもこれを先進国、要は町とかがいっぱいある国すると実は日本3番目なんです。日本の森が多いわけっていうのは2つの理由があります。一つがこの雨が多いっていうことで、もう一つはあったかいっていうこと。日本っていうのは何もしないでほっといたら自然に森ができちゃう。だから世界でもこの21番目に広い森を持ってる国。じゃあ今度みんなが住んでる香川県の森のお話をしたいと思います。森林率っていうやつ見てみると、香川県実は 47% です。実は香川県の森っていうのは日本の中ではすごい少ない方なんです。里山林の方が多くて人工林が少ないっていうのが香川県の森の特徴なんです。ここの中